遊戯王の、デュエルモンスターズ、デュエリストフィギュアコレクションというですね、小さいフィギュアですね。こちらを2つ買ってまいりましたので、2つ開封しようと思います。で、まずですね、ラインナップなんですけど、闇遊戯とブラックマジシャン。あとが、普通の遊戯とブラックマジシャンがある。で、海馬とブルーアイズ。で、城之内とレッドアイズ。で、クジャクとアティレイ。で、マリクとラーですね。この中だとね、海馬か闇遊戯、マリク。この3つ欲しいですね。この3つを狙って、じゃあこの2つ開けていきたいと思います。開けていこうか。はい、開きました。ということで、まず1つ目は、じゃん、